皆さんこんばんは。今日も元気に生きてると乳がんステージ4のピースです。今日は休日の自炊動画になります。はい、とっても美味しくできたんでレシピの方を紹介していきたいかなと思います。オリーブオイルとですね、ニンニクを入れたオイルの中に、アスパラガスとブラウンマッシュルームを入れて炒めました。火が通ったところで豆乳をドボドボっと入れて鶏ガラスープで味付け、そしてカニカマを入れました。これクリーム系でねちょっと美味しかったんでぜひ皆さんもやってみてください。それからですね、サラダの方は塩昆布で味付けました。さあ今日も元気に生きてます。それでは皆さんもお元気で